我らは姿なきがゆえにそれを恐れ、人が希望を持ち得るのは死が目に見えるものであるからだ。もし私が雨だったなら、それが永遠に交わることのない空と大地をつなぎ止めるように、誰かの心をつなぎ止めることができただろうか。僕たちは惹かれ合う、水滴のように、惑星のように。僕たちは反発し合う、磁石のように、肌の色のように。剣を握らなければお前を守れない。剣を握ったままではお前を抱きしめられない。そう、我々に運命などない。無知と恐怖に飲まれ足を踏み外した者たちだけが運命と呼ばれる濁流の中へと落ちてゆくのだ。我々は涙を流すべきではない。それは心に対する肉体の敗北であり、我々が心というものを持て余す存在であるということの証明に他ならないからだ。錆びつけば二度と突き立てられず、掴み損ないば我が身を裂く。そう、誇りとは刃に似ている。ああ、俺たちは皆目を開けたまま空を飛ぶ夢を見てるんだ。俺たちは手を伸ばす。雲を払い、空を貫き、月と火星はつかめても真実にはまだ届かない。届かぬ牙に火を灯す。あの星を見ずに済むように、この喉を裂いてしまわぬように、我々が岩壁の花を美しく思うのは、我々が岩壁に足を止めてしまうからだ。恐れなきその花のように空へと踏み出せずにいるからだ。誇りを一つ捨てるたび、我らは獣に一歩近づく。心を一つ殺すたび、我らは獣から一歩遠のく。きしむきしむ錠剤の塔、光のごとくに世界を貫く。揺れる揺れる背骨の塔、落ちてゆくのは僕らか空か。僕はただ君にさよならを言う練習をする。